31日に開幕した佐賀インターナショナルバルーンフェスタについて、組織委員会は週末の大雨予報を受け、1日以降のすべての出展とイベントを中止すると発表しました。佐賀バルーンフェスタ組織委員会は、2日土曜日に予報されている大雨の影響で、会場の嘉瀬川河川敷が冠水する可能性があることから、4日までの全日程での出展とイベントを中止すると発表しました。JR バルーン佐賀駅と会場内に設置された駐車場も閉鎖されます。バルーン競技については、3日以降の実施の有無を協議していくということです。組織委員会は、大変残念ではあるが、未然予防ということでご理解をいただきたいとしています。